アロハチャンネルです。皆さんこちら覚えてますでしょうか。去年のね年末ぐらいに確かレビューしたんですけど、もう超絶可愛い大好きなね、もう大興奮さが伝わったかなと思うんですけどね、このぬいぐるみ仮面ライダービルドのぬいぐるみを紹介したと思います。でこの時は仮面ライダービルド、そしてクローズ、ナイトローグ、そしてブラッドスタークというこの4種類が発売されました。で本当にお気に入りでずっと飾ってるんですけど、今回こちらの新ライダーが追加されましたのでレビューしたいと思います。で今ねこのラインナップ、まあもう今見ると結構ね初期というかビルドの初期のに登場したライダーとか、まあナイトローグ、ブラッドスタークだなという感じなんですけど、今回ね追加されたライダー2つ、まあライダーだけじゃないんですけど2人います。こちらね皆さん誰だと思いますかということでね、ちょっと考えながら予想しながら見ていただければ、楽しんでいただければと思います。ということでまず一つ目いきましょうか。僕はね今回のこのラインナップ本当にすごくいいなと思いました。ただ一つもう一つ欲しかったなっていうのはあるんですけど、早速一つ目いきたいと思います。まず一つ目がこちら、はい、もうおなじみの仮面ライダーグリスですね。もうほんと大好きな僕が大好きなキャラクターなんですけど、仮面ライダーグリスが登場しましたということで、すごく可愛いです。で体はねちょっと動画なので分かりにくいかもですけど、ゴールドな感じ、ゴールドの布が使われてますね。でここら辺白い感じで、このクラッシュドライバーもすごく綺麗に布で作られててめちゃくちゃ可愛いんですよね。でスクラッシュゼリーまでちゃんと作られてますし、足元はこんな感じですね。で顔立ちこんな感じですごく綺麗ですし、透明パーツ普段ね透明な感じですけど、今回はそれをこう綺麗にね布に落とし込んだような感じ、うっすらグレーな感じの顔立ちになってます。でこの耳の形とかも可愛いですし、後ろはこんな感じ、なんか後ろの布がねちょっとボーダーの服っぽくてなんかおしゃれに見えるんですよね。めっちゃ可愛い。でここら辺ボーダー入ってるし、この上の部分ここもねうっすらとボーダーのライン入ってますね。すごい可愛いですよね。でこの金ピカな感じもなんか特別感あってすごいいいんですよね。いやーこれ可愛い。でこの角がなんかね若干ウルトラマンな感じがしなくもないですけど、本当に可愛いし、グリス大好きなんでこの商品化は最高に嬉しいです。でボトルチェンジライダーシリーズのグリスと比較するとこんな感じですね。まあもうデザインは完全に違いますけど、やっぱりね重要な場所、顔の色とか胸のパーツとかそういうのはきちんとね再現されてますよね。で何よりスクラッシュドライバー、これがすごく嬉しい。さらにこちらねリミックスライダーズのグリスと比較するとこんな感じ、この可愛さ的にはねちょっと近い感じがありますよね。いやほんとどっちも可愛いというか、グリス関連全部いいですよね、最高。そしてビックラ卵のグリスと比較するとこんな感じ、もう可愛らしさとしては一番ねビックラ卵が近いものがあるかもしれないですね。はい。で背中のねこの金ピカな感じとか結構リアルにね再現されてますし、今見たグリスのおもちゃの中では一番このゴールド感が出てるのはこのビックラ卵のやつなんですよね。でこれに近い完全にゴールドってなってるのが今回のぬいぐるみなので、まあこれが一番近いかも。ほんとねどちらも可愛いし、どれも可愛いですよね。でこのねグリスを見ててちょっと気になったのが、以前ねあのヒカキンさんの動画でポムポムプリンにお尻の穴があるみたいなね内容があったと思うんですけど、このグリスねなんかちょっとここギュッてへこんでるんですよね。でなんかいつも以上になんか気になって、こんなへこんでたっけとか思いながら、ちなみにこちらブラッドスタークとか、あ意外とへこんでるんですね、全体的にへこんでるんだ。まあこれでバランス取ってるのかな。なんかこうグリス見た時にもうめっちゃ締まってんなみたいなね感じにちょっと思っちゃったんですけど、大体全部そういう感じっぽいですね。はい、ということでグリスを含めるとこんな感じ。やっぱりねちょっと次世代な感じがあるんで、こう並べると一つだけね若干際立ってる感じはありますよね。でちょっと後ろにねパラドックス見えてるけどね、これは気にしないでください。ということでもう一体発売したぬいぐるみを紹介したいと思います。それがこちら、仮面ライダーローグでございます。ということでね、
仮面ライダークローズチャージを予想した人も結構いると思うんですけど、今回発売されてたのはこちらの仮面ライダーローグでしたね。もうほんとめちゃくちゃ色合いとか綺麗で可愛いんですけど、ちなみに仮面ライダークローズチャージぬいぐるみで出てないのかなと思って調べたんですけど、特段ねなさそうではありました。ただこのぬいぐるみほんとバカ売れしてて、おもちゃ売り場見ても本当に数個しか残ってなかったんでね、多分この第1弾のねもう売れ行きが良さすぎたんだと思うんですけど、でもしかしたらクローズチャージ実は発売していて売り切れていた可能性はゼロじゃないかなと思ってます。でとりあえずねこれゲットできたんですけど、仮面ライダーローグということで、まあ本当ね新しいライダーがラインナップされてめちゃくちゃ嬉しいんですけど、ボーイズトイのローグと比較するとこんな感じですね。まあ本当重要な部分っていうか、ここら辺の胸のね色合いとかもうそのまま引き継がれてる感じよくわかると思うんですけど、めちゃくちゃリアルですよね。でベルトもすごい綺麗にねスクラッシュドライバーなってますし、クロコダイルクラックフルボトルもね綺麗に再現されてますね。で足とか細かいラインまでね綺麗に入ってますよね。この白いラインとか本当余すことなく使われてるし、その中でもこのエメラルドの部分もね綺麗に入っていて、本当にね手を全く抜いていない感じが伝わりますよね。でこの顔立ちもめちゃくちゃ綺麗に再現されてて、ここの細かいところエメラルドグリーンのこの丸まできちんと入ってるんですよね。で顔はもう相変わらず可愛くて、後ろ側はこんな感じ。ボトルチェンジライダーシリーズにはね悪者注意のシールはないんですけど、今回はきっちりかなり大きめにデザインされてますね。で襟がある感じも綺麗に再現されてますし、で後ろ側はねボトルチェンジライダーシリーズに比べるとやっぱり色合い的な再現はこっちの方がねよりこだわってる感じはありますよね。でお尻はこんな感じでね結構へこんでますし、でこちらリミックスライダーズと比較するとこんな感じですね。結構これに可愛さ的には近い感じですね。どれもほんとクオリティが高いですし、大きさの違いはかなりね大きさ大きいの分かりますよね。あそうそう、ボトルチェンジライダーシリーズと比較しても同じぐらいの高さあるんですよね。もうボテッとして可愛いんですけど、結構ボリュームもあってすごく楽しめますよね。ちっちゃい子供もねこれあったら寂しくない感じがする。これほんともう全部仮面ライダー商品のねおもちゃってめちゃくちゃクオリティ高いですけど、これがねこの5人の中に追加されるということで、今ねこのシリーズやっと6体揃いましたということで、もうどんどん発売してほしいですよね。でクローズチャージもねぜひ欲しいんですけど、もしかしたらねこのラインナップ見る感じではいるような気がしなくもないですね。でデザイン的なことで言うと、仮面ライダーローグはこのね第1弾で発売された4体とあまり違和感なくて、やっぱりグリスなんか特別な感じはありますよね。ちょっと顔立ちとかも含めて。はい、そしてローグから仮面ナイトローグから仮面ライダーローグへということで、ローグ同士を比較するとこんな感じですね。こうまじまじ比較したことがないんですけど、あんまりデザインとして受け継がれてる部分って実はこう見るとほとんどないですよね。もうコウモリな感じもそこまでないですし、角もなくなってるし、体の部分ももうベルトも全然ね、ベルトもともとなかったですし、で後ろ姿も全然違いますね。もう本当に生まれ変わった、もうそのままな、引き継がれたのは名前だけって感じで全然違いますけど、やっぱだいぶかっこよくなって帰ってきましたよね。でこの仮面ライダーローグ、これから味方になるのかどうなのかっていうのもね気になるところではありますよね。ということでね、今回はこの仮面ライダービルドのぬいぐるみシリーズから追加のね2選手を紹介しました。本当にどちらもすごく可愛いですし、こうやって並べてみるとねそれぞれ本当違った良さがあるのでね、皆さんぜひゲットしてみてください。確か1つ1500円ちょっとぐらいだったかな。もう本当人気で、もうねかなり売り場もなくなってたので、もう急いだ方がいいと思います。ということで、この動画が面白いと思った方はぜひともチャンネル登録、そしていいねをよろしくお願いします。コメントもお待ちしております。それでは今回もありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。アロハ。